今日の上野動物園。少しでご飯だからね。4月5日だった。前回来た時もいるはずだよ。見てるね。甘くなったね、暴動だよ。さっきはそこに1メートル。ちょっと見えない。裏から見るか、次が見るか。うわ、でかっ。どこにいるの？ね、お腹空いたね、この時間まで。怒ってるママ。ママずるいよね。自分ばっかり食べて。あるの取って。ママ、こっちママ嬢さん、あっち赤ちゃん嬢さんね。ジョイちゃんいた。ジョイちゃんいた。向こう向いてますね。お尻ですよ。そうなんですよ。こっちに餌置いてくれたらいいのにね。雨ですけど。あ、でも食べてます。食べてる？こっちに置いてほしい。食べてる。小僧がつけないと。